美大洋洋神社は、大阪府堺市南区にある神社である。式内社で、旧社格は孫社。雨の小屋根の命、スサノオの命を主催神とし、明治の神社合衆により、菅原道真、天水文、大海は、大国主名、熊野大臣を合わせ祀る。南北朝時代以前の歴史は不詳であるが、演技式神明帳に、美大洋洋神社の名が記載されている。社名は、 民事家の祖神を祀ったことによるものである。南北朝時代、楠木正成の守護神とされた。戦国時代の天正五年、織田信長の最下衆制圧の際に、近くの宝向寺と共に焼かれた。文禄元年、楠木一族の和田道さんにより再建された。江戸時代には、五頭天皇者と称され、徳泉寺を神宮寺とし、神官と社僧が社務を行っていた。 明治の神仏分離の際に、徳泉寺を廃し八坂神社に改称した。1907年、近隣の孫舎五舎、無格舎三舎を合祀し、演起式神明帳に記載される美大いよいよ神社に改称した。本殿は明治時代に新しく建てられたもので、廃殿などは1972年に改築されたものである。 境内の珍珠の森は8,250平方メートルあり、尻深菓子、荒菓子、サカ木、クスなどの商用樹が茂る。特に尻深菓子は樹林を形成するのは稀であり、樹林の東源に近いことから、1973年に大阪府の天然記念物に指定された。また渋ガシの森は、大阪緑の百選に選定されている。ありがとうございます。